キツケン。はい、トイマイスターの森です。明けましておめでとうございます。2020年になりました。本当は12月31日に1本とか1月1日に1本撮ってとかって考えてたんですけど、年越しおもきしあの喉を壊しまして風邪をひきました。で、1月2日にやっと声が回復して今動画を1本撮っています。今日はせっかくなんで、お正月といえばお餅とコーヒーのマリアージュを考えてみたいと思います。味はお餅とお醤油で、お醤油って日本食の中で結構酸味を補う部分があるのかなってところがあって、コーヒーと合わせた時にその酸味をどう考えるかっていうのが興味深いなと思って、一時結構ハマってた時期があって、そのあたりを考えながら、うち40種類コーヒーがあるので、その中から3つピックアップをしてお餅と食べ比べてみて、お餅と一番合うコーヒーを考察してみたいと思います。で、今回息抜き会ですんで、フィクションだと思って見ていただけるとありがたいです。では始めます。よろしくお願いします。まずお餅焼いていきます。お餅はですね、実家で採れたもち米で作ったお餅を今日は用意しました。いい感じに焼き色がついてますね。あ、いい感じですね。はい、じゃあコーヒー入れていこうと思います。じゃあコーヒーなんですけど、浅入り、中入り、深入りって3種類食べたと思ってて、まず浅入りが僕はイルカジャペ、エチオピアの定番のコーヒーですね。このフルーティーな感じと醤油の酸味がうまいことマリアージュするんじゃないかと思って一つ選びました。と、羊コーヒーオリジナルブレンド、羊ブレンド、中間のコーヒーです。味も酸味も苦味も中間のコーヒー、お料理の後とかお菓子に合わせてとかってことを考えてるので、まあ、何にでも合うんじゃないかって。で、最後が唐津の麺、タンザニアの、まあ、キリマンジャロですね。焼き芋みたいな香りがするんですよね。和の雰囲気が少しあるので、まあ、お餅にも合うんじゃないかなっていう感じで、この3つでやってみたいと思います。じゃあコーヒー入れてみたいと思います。じゃあ最初もう一回入れがしてから入れていこうと思います。お餅よりもちょっと醤油ですよね。結局なんか醤油とのマリアージュなんじゃないかなって思うんですけど、醤油の塩味がですね、まあ、普通コーヒーと合わせる時って甘みが多いじゃないですか。で、塩味が来る予測ができるので、味の構成をですねちょっと塩味に合わせてみたいので、ちょっと高めの温度に設定して、あえて少しこうアクとかですね、ちょっと苦い成分を入れることで、こう味で負けないようにちょっと考えてます。なので今日 13g 使って大体 150g 落とそうと思うんで、ちょっといつもより濃いめに入れてバランス取るっていうか、で、収率も上がるように温度も高めに設定して、落とし方なんですけれども、まあ、これは羊コーヒー流でいつもの感じでいきたいと思います。で、フィルターは浅入り用のフィルターを今使ってます。焙煎度によってフィルターを変えられるってすごく贅沢ですよね。はい、じゃあ続いては羊ブレンドを入れていきたいと思います。もうこのコーヒーはですね、高温でジャバジャバ入れてもらう感じでいいと思います。もうなんならコーヒーメーカーでもいいぐらいですね。羊コーヒー の勝手な考え方なんですけど、お客様のライフスタイルっていうのをこちらから提案しないっていう、気を使ってます。なのでコーヒーメーカーで入れて美味しくないコーヒーを出さないっていうのが一応理念としてあるので、お餅に合わせるときに多分コーヒーメーカーで入れたコーヒーってうまいんじゃないかなと思うんですよ。ちょっとこう苦味が強く出てて高温抽出なので、多少ボディも、まあ、ボディ抜けちゃう場合多いんですけどね。でもまあしっかりとした味のコーヒーってお餅に合いそうな気もするじゃないですか。それはそれでいいかなと思います。今92度ぐらいで入れてます。なので結構高温です。うちで言うと、もコーヒーメーカーだともっと高温になったりするんですけど、92度ぐらいで入れて、まあ、あえてこう雑味を楽しもうかなというタイプのコーヒーですね。はい、入りました。ちょっと一口。ああ、はいはいはい、そうこんな感じ。ちょっと高温抽出の感じですよね。ホテルの朝とかで飲んだコーヒーがまずいんだけど文句言わない感じです。じゃあ最後、唐津
唐津農園入れていきたいと思います。このコーヒーはですね、すごく苦味も丸い感じでですね、多少強気に入れてってもいいんですけど、ちょっと温度を、落としてみようかなと思います。85度で入れてみます。理由としては塩味のトゲみたいなものに対してとか、あとお餅の粉っぽさみたいなものに対して、鋭さじゃなくてこう丸みでちょっとマリアージュしてみようかなって思ってます。低温で入れると丸みが出るようなロジックっていうのは、コーヒーの入れ方の動画であったりとか、他の理論の収率の話であったりとかで多分触れたと思うので、そのあたりを見てもらうといいかなと思います。フィルターをですね、3回とも違うフィルターを使ってるんですけど、お湯の抜けがですね全然違うんですよね。これがすごく入れてて面白いです。ぜひカフェックさんの焙煎度別コーヒーフィルター試していただきたいなと思います。個人的にはこの深入りのフィルターもものすごく気に入ってて、味も丸くなるし、入れててなんかちょっと気持ちがいいっていうか、髪の質もちょっとなんかいい感じです。もう使っていただかないとなんとも伝わらないと思うんですけど、ぜひ使ってみてください。はい、入りました。いけると思います。じゃあお餅とのマリアージュをちょっと考えてみたいと思います。はい、完成しました。食べていきたいと思います。醤油はもうキッコーマンさんのやつですよね。最高に贅沢な正月を迎えそうですね。これはいただきます。この口でまず、もう一回入れましょうね。すごくフルーティーさが際立つっていうか、醤油の香りとモカイルガシペの香りがうまくこう融合して、ちょっとみたらしっぽいような雰囲気ですかね。みたらし団子ってあるじゃないですか。みたらしのお上品なやつ合うとは思うんですけど、なんかレベルの高い遊びですね。正月ってもうちょっと何も考えたくない感じがあるので、ちょっとレベルが高すぎるかなって感じです。高級感が出すぎてます。じゃあ次のお餅へ、お餅へしかないと思う。次のコーヒー行ってみたいと思います。お餅は美味しいですね。あ、これすいません、羊ブレンドです。お正月モード入って今黙々と食べちゃいました。あ、そうですね。やっぱりちょっと入りが中入りに入ってきた方が、お餅のその焦げの香ばしさと分離しないんですよ。南高火の味がすごくマッチしてるかなと思います。これは間違いないかもしれないですね。なんかお気に入ってる感じはあるんですけど、それは全然ありかなって思います。お餅を主役にしてこうコーヒーが一歩引いた感じで、すごくいい関係だなって思います。唐津農園行ってみたいと思います。もうここがうまい。ここがうまいです。ちょっと判断難しいですね。深入りに入るとお餅の香ばしさよりもコーヒーの香ばしさの方が先にこう来るので、お餅を引き立てるよりはお餅がコーヒーを引き立てる関係になっちゃうのかな。どちらにこう重きを置くかで多分この意見って全く変わってくると思うんですけれども、私が感じたのはこの中入りの羊ブレンドが良かったかなと思います。コーヒーって今でこそこう仕分けになる時代になって、いろんな人がコーヒーを楽しんでくれてますけど、やっぱりこう主役っていうのがあってのコーヒーだと思うんですよ。主役を引き立てるとか味の補助をするとか、そういう意味で考えるとちょっと一歩引いた羊ブレンドがすごく良かったかなと思います。本当はですね、ここにですね、ダークホースがいたんですよ。ブラジルのイエローブルの、現状でアマレロって呼ばれるコーヒーがあったんですけど、これがまた和食にすごく合うんですよね。でそれもすごく地味なコーヒーなんですよ。飲むと落花生みたいな香りがするんですけども、そういうコーヒーだとか、ニカラグアのですね、ちょっとナッティなカシューナッツのような、これまた地味なコーヒーなんですけども、すごく人気があっていろんなものと合うコーヒーなんですよ。でそんなコーヒーがですね、お正月このまった
くまであの個人の意見なので好きなものを飲んでいただくのが一番いいんですけど、羊コーヒーとしての提案はやっぱり羊ブレンドでした。じゃあこんな感じでまた今年も一年頑張ってまいりますので、ぜひよろしくお願いします。